どうする家康第11話信玄との密約。ネタバレとあらすじ。2023年3月19日放送予定。瀬名とおたずの2人はとても仲良しで幼なじみでした。10代の頃、ある冬の日、瀬名の屋敷におたずが遊びに来ていました。雪で覆われた庭に椿の花が咲いていました。二人は椿の花を切ると思い思いに花を器に生けていました。花はぼってりとして愛らしい。そんな姿を見て二人は笑っていました。あれから10年余り、遠江の引間城の庭にも椿の花が咲いていました。おたずは瀬名からの手紙を読み始めます。おたず様、伊能連達殿のことお悔やみ申し上げます。また引間城の女城主としてのお務め、さぞご進路を大きことと存じます。一度岡崎の築山の庵においでなさいませ。椿の花も植えております。瀬名が庭に花を植えている様子が目に見えるようだ。おたずはふふっと微笑みながら手紙を裂き、傍らの火鉢へ投げ入れた。おたずは今川への忠誠心が強く、夫の裏切りも許さなかった。おたずは女城主として城を守っていた火鉢の紙片が燃えるのを確認すると、声を低くし、傍らに控えた家臣と侍女たちに命じた。戦に備えよ。永禄9年1566年、家康は三河を平定しました。そのため、三河の主に任官されることにより、源氏の末裔であることで国司の資格を得ようとしていました。しかし、無事にそうなるには、まだまだ労力が必要でした。松平家が源氏の流れなんて怪しいもんじゃ。官職に関心がない家康は否定的でした。朝廷と幕府のお墨付きがつくのでござる。お受けしてもらわねば。殿は何が何でも源氏の抜流でございまする。任官されるには家柄というものが重視されるのでした。家康は源氏の抜流という証がどうしても必要だったのだ。家康は酒井忠次と石川数正を連れて松平家の菩提樹である大樹寺に向かいました。東吉上人は松平家の古い家系図を広げました。ここでおじきみの清康公が世良田という姓を名乗っておられる。この世良田は源氏の流れを汲むと伝えられています。気乗りしなかった家康は、まことか、富を乗り出した。さらにここからこう遡ってさらに飛んでいくと徳川という姓が出てくる。この徳川というのも源氏の流れと思われます。では殿は源氏の抜流ということで間違いないのだな。言ってよいのではないかと思わんでもないが。豊吉上人は曖昧な言い方をしましたが、源氏の抜流じゃなれるもんじゃ。酒井忠次は前のめりで徳川という名を見つめた。なれるものじゃの、徳川か。家康もまんざらでもない様子です。いっそのこと名字を徳川に変えてしまってはどうでしょう。しかし豊吉上人は本気の表情をして言います。ただ難題がございます。今将軍様が殺されて任官を推挙してくれる人がいません。どうすればよい。朝廷で推挙してもらえる人を探すしかないですな。誰かおるか。清願寺の和尚であればこの江崎久様につてがございます。ではそのつてを当たろう。その場合源氏の姓はもらえんだろう。藤原になるかもや。源の家康、藤原の家康、源がいいの。しかし豊吉上人はもう一つ難題があるという。お金がかかります。おそらく毎年300貫。300貫、そんな金はないわ。足元見おってろくでもない公家じゃ。公家というのはこんなことで金儲けしておるんじゃ。数正と忠次は金額がなんとかならないか考えていました。一方家康は家系図の徳川を見て考えていました。徳川家康。それを見ながら家康は今川義元との言葉を思い出していました。王道と覇道は損しておるな。武をもって治めるのは覇道、徳をもって治めるのは王道なり。そして徳川家康を徳二罰をして徳川家康と書きました。なんだかしっくりきた。この年家康は名前を徳川家康に改名しました。そして
藤原家康として呪文入れ、三河森を任官されました。300払ったわ、あと、馬も。これで殿を認めて、戦いがなくなれば安いものです。確かに、お田鶴様も早くそうしてくれればな。大丈夫、きっとそうなさいますお田鶴様は。瀬名はお田鶴が手紙を焼いてしまったことを知らない。和睦を信じて引間城の方を見つめたのだった。2年後の10月、永禄11年、1568年、織田信長は15代将軍、足利義昭を奉じて上洛しました。天下武具を掲げた信長は、京を手中に収めました。甲斐の武田信玄は、三国同盟を破り駿府を切り取ろうと動いていました。家康は再三、信玄と談判を求めますが返事がありませんでした。信長から駿府を信玄に渡さないように言われていた家康ですが、大きな動きがなかったので、武田が今川攻めを諦めたのだと思っていました。しかし、武田軍は着々と今川の武将を調略しており、いつでも駿府を落とすことが可能な状況まで来ていました。武田信玄は家臣の山形正景、穴山の豚だと今川領の地図を広げていました。調略済みです。朝比奈もこちらに着くでしょう。哀れな者よの今川氏真、いつでも駿府を落とせます。岡崎の徳川家康が騒いでおる。その時、織田信長から信玄へ書状が届きました。その内容は家康に会ってほしいとの内容だった。信長の顔を立ててやるか。その年の冬、武田信玄が突然、家康に会いたいと言ってきました。会う、このわしに、どうしよう。家康は数名の家臣を連れて信州、稲の寺へ向かった。そろそろ信玄が着く頃じゃ。家康は信濃と三河の境の寺でそわそわしながら信玄の到着を待っていました。堂々としなされ、今川領に勝手に切り込むとは断じて許せんと、思い切り怒鳴ればよい。切り合いになったらどうする。信玄の首を取るまでよ。しかし、やってくるのは信玄ではなく重臣二人だという。そのことで、急に家康は明るくなりました。信玄が来ないのであれば、家康自身が必要はないので、ほっとしていたのです。わしは、数正と忠次に任せた。怒鳴りつけてやるがいい。家康は、捨て台詞を言い、本多忠勝と榊原康政を引き連れて寺を出ました。甲斐の虎などと言われておるが、案外性格は猫のような、小心者かもしれん。甲斐の猫か、そりゃあ、いいの。悪口を言っているところに、大きな層が立っていました。その風貌から家康は、ただものではないと感じました。ヒレオはビータス、堅苦しい場所は、嫌いでな。武田信玄でした。すでに、家康たちはたくさんの甲斐の忍者たちに囲まれていました。駿河からは我らが、遠江からはそなたらが、切り取り次第で、いかがか。ようござるか。家康は恐怖で声を出すこともできず、ただ小さくうなずきました。家康たちの動きは信玄たちに一部始終見られていたのだ。相手の方が一枚上手のようで、家康は全身を震わせていた。その年の12月、武田軍は駿河攻めを開始した。風林火山の旗をたなびかせ、指揮を取るのはあの武田信玄であった。遅れを取るな、遠江、引間城、攻め込むぞ。同時に徳川軍も出陣しました。遠江の引間城には、女城主になったお田鶴がいました。瀬名は何度も徳川軍に着くように手紙を出します。お田鶴様、どうかお返事をくださいませ。私と夫はあなたの味方です。今川の時代は終わったのです。しかし返事はありませんでした。12月10日、徳川軍は引間城を囲みました。引間城、女城主、お田鶴様に申し上げる。門を開け、我が方についてくだされ。しかし城からは返事もなく、突然鉄砲が放たれました。なんじゃ。12月10日、武田軍は駿府城を落としました。甲斐を出てわずか、しかも武田軍は無傷とのこと。信玄は化け物か、あの駿府がやすやすと。家臣らは皆、信玄の強さに身震いをしていました。
わしらが育ったあの駿府がな。もはや猶予はございませぬ。夜明けまでに降伏しなければ、我が軍曹が攻撃をすると伝えましょう。そうじゃな。和睦を望む家康ですが、うなずくしかなったのです。引間城ではお田鶴が瀬名宛ての手紙を書いていました。瀬名へ、早く会いたい、田鶴の一番の友、お瀬名に。その文は、机の引き出しにそっとしまい込みます。そしてお田鶴は、鉢巻を締め、家臣と侍女たちを前に、城に火をかけよう。お田鶴は家臣と侍女たちと門を出ます。かかれ。最終的に、お田鶴は兵を率いて、弓を引いたため、徳川の鉄砲が一斉に火を吹きました。城は激しく燃え盛ります。瀬名宛てた手紙は届くこともなかったのです。その頃、築山にいた瀬名は一瞬、お田鶴の影を感じて振り返りました。振り返った先には、たくさんの雪がしんしんと降り続けます。